ーバー安定剤のアルコール検知、酒気帯び運転、逆転無罪判決。道交法違反、酒気帯び運転に問われた静岡県沼津市の男性医師の控訴審で、東京高裁は警察の呼気検査で入れ歯安定剤に含まれるアルコールが検知された可能性があるとして逆転無罪の判決を言い渡した。男性は道交違反のほか暴行罪にも問われ、一審静岡地裁は懲役1年執行猶予3年としていたが、高裁は暴行のみ有罪と判断、罰金30万円の判決は6月27日付、弁護側と検察側の双方が上告せず確定した。判決によると、男性は2015年3月と5月、浜松市と静岡市で酒気を帯びた状態で乗用車を運転したと起訴された。通勤途中に呼気検査を受け、基準を超える呼気1リットル中約 0.15mg と 0.3mg のアルコールが検知された。男性は検査の約30分前に入れ歯を装着した際にアルコール 16.9% を含む安定剤を使っていた。男性側の弁護士によると、控訴審では入れ歯からはみ出た安定剤を指で取り除いたとする男性の証言に沿った実験を実施、口の中に残った安定剤の影響で飲酒していなくても基準値のアルコールが検知されていた。